去年というか今年ぐらいから武藤さんがその引退一緒にやろうぜっていう話を何回か振ってくれてて、いや俺は去年の暮れにちょっとその腰の方の今手術してまだあのリハビリ中なんですけども、まさかこんなに早く本当に引退をするとは思ってなかったから、俺は多分2月は間に合わない。じゃあの、はい、俺が組み立てるからよ、うん、やっぱりデビュー戦俺たち2人で俺たちデビュー戦したじゃねえかよ引退試合も俺がうまく組み立てるからよ引退試合俺は最後まで諦めねえからよ。いや俺ここからさ、この会見場のここの20メートルぐらいを一応今杖なしで歩いてるけど、まあ、あれが精一杯かな。まだ俺が車椅子押してやるよリングまで。ちょっと思いついた俺の横に並ぶか、え、うん、タッグマッチでよ、俺 9割働くよ頑張ってでも俺中継もやらなきゃいけない、解説中継、他の人に誰か頼めばいいじゃん横ね。いやだけどね、やっぱあのもう本当武藤さんとは多分、対等な動きとか、そのパートナーとしてどこまでできるのかなっていうのはちょっと本当自分の中では今はちょっと想像つかないんですけども、いやはめられましたね、はい